て2レース1予選1着になりました茨城の吉田優輝選手です。お疲れ様でした。お疲れ様でした。まあ、それなんですけども3番手からになりましたけども、作戦としては今日はどういう作戦だったでしょうか。まあ深夜さんが前取ってくれたらそこの後ろを取って、まああとは流れで先行という形になると思ってたんですけど、まあ深夜さんが後ろからで結構やる気満々で大吾さんと踏み合ってたんで、まあそこ落ち着いて、まあ行けるところからかなっていうふうに思ってましたね。もしあれが林選手ができていれば叩きに行くような、そうですね、全力で叩きに行くような形にはなったんですけど、ちょっと踏み合ってたんで、はい、そこがちょっと気持ちの弱さだったかなと思います。まあ、実際踏み合いがあって、まあ、最終ホームのあたり、まあ、1コーナーあたり、まあ、仕掛けるかどうか、まあ、ちょっと難しいかなっていうところだったんですけども、そのあたりはどうだったでしょうか。いやまあそうですね、大吾さんがちょっと打ち外走ってたんで、まあ、ちょっと休んじゃった部分があるんで、まあ、そこからまあまくりいって、まあ、2着残れてるんで、まあ、本来であればちょっと河野さんも一緒に勝ち上がれればというか、はい、1着取れればよかったんですけど、ちょっと下手でしたね、レースが。はい、実際もあそこからまくって2着、まくり2着ということで、ご自身の状態面としては、いやいつもじゃダメなところ2着入れてるし、スピードも出てるんで悪くないと思います。はい、まあ、一走してみて実際バンクの方はどうでしょうか。いややっぱ好きですね、結構相性いいというか、いつも内容というか結果はいいんで、結構楽しみにしてきましたね、平塚は。まあ、明日は1日休みになりますけども、はい、なんかこの後の過ごし方っていうのはセッティングとかケアっていうのはありますでしょうか。まあ、セッティングは変わらずにで、まあ、ケアはしっかり、まあ、ナイターなのでしっかり睡眠とって、また次のレースに臨みたいです。はい、やっぱ暑いですけどナイターの方がいいとか。いやそうですね、ナイターいいですね。まあ、暑いのもそんなに僕気にならなくなったというか、はい、全然いいですね。はい、わかりました。はい、ではその後に向けての意気込みをよろしくお願いします。次も、いい結果残すように頑張ります。応援お願いします。